霊の剣を。誰がてめえは。世界は世紀末の炎に包まれた。言わせとしていなかった。
しとめされる。獲物を取らないわ。雲のように自由気ままに生きる。
こせ熊の竜だ。そうかよ。
セオが完成すればバトルモード突入だ。